皆様こんにちは、セリナです。今回は10月30日発売32024ホリデーコレクションラ・ベルエポックより全アイテムをスリー様よりお貸しいただきましたのでレビューしていきます。こちらのチャンネルではメイクアップアーティストとメイク講師、そしてラピス認定16タイプパーソナルカラーコスメアドバイザーとアナリストの資格を持つ私がパーソナルカラーを交えた新作デパコスのレビューや似合うアイテムの幅をさらに広げるパーソナルカラーを使いこなすメイク提案をしていきます。今回の動画では3のホリデーコレクションをレビューしていきますので、このコスメはどのパーソナルカラータイプの方におすすめなのか知りたいという方や、購入を検討しているけれど実際に試せなくて迷っているという方に少しでも参考になれば嬉しいです。もちろんご自身のパーソナルカラーがわからないという方にも参考にしていただけるように、明るめが得意、暗めが得意、くすみが得意、鮮やかが得意など自分の得意な特徴に当てはめて選びやすいように説明していきますので、少しでもコスメ選びの参考にしていただけたら嬉しいです。また次回の動画ではなりたいイメージに見合わせながら近づけたり、各パーソナルカラーごとにおすすめなこちらのコレクションを使いこなすメイクパターンもご紹介していきますので、ぜひチャンネル登録してお待ちいただけたら嬉しいです。それでは早速始めていきます。32024ホリデーコレクションラ・ベルエポック。喜びのポジティビティ、焦ることのない美しさ。いくつもの時代が更新されても感性に寄り添い続ける普遍性。ご紹介していくのはホリデーコレクションパレット2024。ベルエポックの時代に花開いたアール・ヌボー様式にインスピレーションを得た発色のアイカラーパレット。この時代が持つ高揚感やきらめきを感じさせる5種の異なるテクスチャーでホリデーカラーをクリエイト。解放されたセンシュアリティをモダンに表現したトーンと輝きで奥行きのある眼差しを表現します。続いてファントファンキーリキッドアイライナー。クラシカルなきらめきとスモーキーな発色。極細 0.1mm のしなやかな筆先がワンストロークで美しいラインを描くテクニックレスなリキッドアイライナーの限定カラー。X03 はレッド&コッパーのパールがオーミーに輝くメタリックなゴールドブラウン。X04 はオレンジのきらめきが官能的なムードへと導くグレイッシュバーガンディ。そして X05 はグリーンブルーがシックに輝きをキャッチするメタリックなモスブラック。続いてシマリンググローディオ X03。蒸気したような生命感あふれる肌を演出するローズグローカラー。程よく光をリフレクトさせ、エモーショナルな印象の血色をにじませるハイライトカラー&チークベース。そしてディバインリップジェム。唇の艶を引き立て、ほんのりと血色感を与えるリキッドリップから2色の限定カラーが登場します。唇本来のふっくらとしたカーブを自然と際立たせ、艶で美しくラッピングされたような仕上がりはどこまでもナチュラル。X05 はレッド、パープル、ゴールドの微細パールが輝きを与えるウォームコーラル。X06 は温かみを感じるレッドやゴールド、コッパーが光を集めるクールラベンダー。続いて3ネイルラッカー。ベースコート不要で速乾性が高くロングラスティングな仕上がりのネイルラッカー。ベルエポック期のアートが醸し出す曖昧で官能性を帯びた色彩から生まれたミルキーな4色に加え、指先の動きによってまばゆい輝きを放ち色調が変化するトランスフォームカラーをプラス。X01 はゴールド&ホワイトのパールがまろやかな光を描くミルキーホワイト。X02 はクラシカルとモードの雰囲気を併せ持つ透明感あふれるスモーキーなグレイッシュカーキ。X03 はローズ、クリアカーキのパールがモダンなフェミニティを引き出すダスティーピンク。X04 はミステリアスさと色気が交差するミルキーニュアンスのラベンダーモーブ。そして X05 はピンク、ゴールド、グリーンなどの輝きでトランスフォームするユニコーンホワイト。それではホリデーコレクションパレット2024からご紹介していきます。
まずパレット1色ずつをパーソナルカラーに分けると、左上 A のカラーはイエベ春ブルベ夏タイプにおすすめのカラーです。ベースのカラーが見た目よりも黄みの強いピンク系に発色して、上から青ラメと青みピンクのラメが輝くので、イエローベース、ブルーベース、どちらの要素も持ち合わせています。明るさやラメが得意なブライトスプリングやブライトサマータイプに特におすすめです。続いて B はブルベ夏、イエベ春におすすめ。ベースのカラーは青み寄りのピンクですが、かなり明るく色が弱いのと、ゴールドラメ、青ラメ、ピンクラメと多色のラメが入っているので、イエローベース、ブルーベース問わずに使いやすいです。こちらも明るさとラメが得意なブライトサマーやブライトスプリングタイプに特におすすめです。続いて C はイエベ春、イエベ秋におすすめ。ほんのりくすみニュアンスのオレンジベージュに同系色のパールが艶めきます。こちらはイエベ春の中でも明るさが得意なブライトスプリング、黄みが得意なウォームスプリング、イエベ秋の中だと黄みが得意なウォームオータムもおすすめです。続いて D はイエベ春におすすめ。明るいオレンジのベースにパールの艶が乗ります。明るさが得意なブライトスプリング、黄みが得意なウォームスプリングにおすすめです。続いて E はブルベ冬におすすめ。深みのある青みパープルのベースにほんのり微細な青ラメが輝きます。こちらは青みが得意なクールウィンター、澄んだクリアカラーが得意なクリアウィンターが締め色として使うのにもおすすめ。さらに深みが得意なディープウィンターにもおすすめです。続いて F はイエベ秋、イエベ春におすすめ。くすみイエローベージュにゴールドのラメが輝きます。黄みが得意なウォームオータム、ウォームスプリングの他にも、ストロングオータムの方がベーシックカラーとして使うのにもおすすめです。続いて G はイエベ春、イエベ秋におすすめ。かなり明るくて薄いイエローベージュにパールが艶めきます。イエベ春の中でも明るく柔らかい色が得意なライトスプリングやブライトスプリングタイプが仕込みカラーとして使うのにもおすすめ。そしてくすみが得意なミューティッドオータムにもおすすめです。最後 H は全タイプの方におすすめ。マット質感のくすんだ赤茶なので、特にブルベ夏、ブルベ冬の方に使いやすい影色ですが、イエベ春、イエベ秋でセカンドタイプにブルーベースが来る方には問題なく影色として使いやすいです。では、パレット1色ずつをまぶたの上に単色塗りしてみて、実際の発色や質感を見ていきます。左上から A。A のカラーは、やはり肌の上にのせると、パレットで見る印象よりも、ベースのカラーにオレンジのニュアンスをしっかり感じます。ラメもかなり大粒で、ポロのようなきらめきを感じられますね。はい、A のカラーはまぶたの上にのせるとこんな感じでした。パレットで見ると青み系のピンクカラーに見えますが、まぶたの上にのせると元の肌の色素と混ざり合うからか、少し黄みの帯びたピンクに発色します。ただ、まぶたの上にのせるとブルーのラメがホロのようにキラキラと輝くので、このブルーのラメが際立つ効果で、イエベ春、ブルベ夏の他にも、ブルベ冬の中の澄んだクリアカラーが得意なクリアウィンターの方にも使いやすいカラーだなと思いました。しっかりカラーも楽しめて、その上に大粒ラメが乗るので、単色塗りでもとても可愛いです。続いて B。こちらも A と同様、ホロのような大粒のラメが楽しめます。ただ、ラメのザラつきなどは全く感じない粉質です。はい、B のカラーはこんな感じでした。透け感のあるベースの上に、ゴールドとピンク、そしてパープルの大粒ラメが同じくらいキラキラと輝いています。こちらはイエローベース、ブルーベース、どちらの要素も持ち合わせているので、単色塗りで使う場合は、明るさやラメが得意なブライトサマーやブライトスプリングの方に特におすすめですが、グラデーションの上にアクセントとして使いたい場合は、ラメが得意なタイプであれば、パーソナルカラー問わず使いやすいです。A のカラーと B のカラー、それぞれ引きで見るとこんな感じです。続いて C。C はしっとりとした粉質でパールの贅沢なツヤを楽しめます。面で光る感じがとても綺麗です。はい、C のカラー、まぶたの上にのせるとこんな感じでした。
手元で見るともう少しくすんだオレンジニュアンスなイメージでしたが、まぶたの上にのせるとピンクのニュアンスが強く出てきている感じがします。全体的にくすみ感があって落ち着いているので、このくらいしっかりピンクのニュアンスが出ると、ブルベ夏の中でもくすみが得意なミューティッドサマーの方にも使いやすいんじゃないかなと思います。続いて D。こちらはくすみのない明るいオレンジですね。こちらもしっとりとしていて、ツヤが綺麗に出ます。はい、D のカラーはこんな感じでした。かなり黄みの強いコーラルオレンジのベースに、同系色のパールとしっとりとした粉質で磨いたようなツヤが出てくれます。柔らかさの中にツヤめきを感じるようなとても絶妙なカラーです。C のカラーと D のカラー、それぞれ引きで見るとこんな感じです。続いて E。E はこのパレットの中でもかなり深みのあるカラーです。割と見たままのような青みパープルがそのまま肌になりますね。はい、E のカラー、まぶたの上にのせるとこんな感じでした。やはりベースのカラーはかなり青みの強いクールなパープルで、その上にキラキラとラメが輝きます。ラメは手元で見た時は同系色の青ラメが際立ちましたが、まぶたの上にのせると青ラメの他にもピンクやシルバーのラメが見えて多色の輝きが楽しめます。続いて F。こちらはラメがメタリックのように光ってとても華やかで可愛いです。はい、F のカラー短縮塗りするとこんな感じでした。こちらはまぶたの上にのせるとよりしっかり深みを感じられるかなりくすみの強いイエローベースに発色しました。ベース自体に弁で光るようなパールのツヤがあり、その上にさらにゴールドのラメがキラキラと輝くので、華やかなメタリックカラーといった印象に使えます。今回のパレットの明るさや透明感のあるイメージとはまた少し違った大人っぽさを加えてくれるので、このカラーを使ってメイクするとイメージをガラリと変えられそうでとても素敵です。E のカラーと F のカラー、それぞれ引きで見るとこんな感じです。続いて G。こちらはまぶたの上にのせてもベースのカラーはほぼつかないような、ツヤを出したい時に使いやすいようなベーシックカラーですね。はい、G のカラー、まぶたの上にのせるとこんな感じでした。手元で見た時はほんのりイエローのニュアンスを感じるようなかなり明るくて薄いベージュカラーですが、まぶたの上にのせるとイエローのニュアンスが肌色と馴染むので、こちらはパーソナルカラー問わず仕込みのツヤカラーとして使えそうです。パールの粒もかなり微細なのでベーシックメイクとしても活躍してくれそうです。最後、ベージュです。こちらは今回のパレット唯一のマット質感ですね。結構しっかり発色しますが、粉質が柔らかいので、ふわっと馴染んでいって綺麗なグラデーションを作りやすいです。はい、H のカラーはこんな感じでした。ふんわりと柔らかい粉質のマットカラーで発色もしっかりしていますが、指で塗ってもこんな感じで自然なグラデーションを作りやすいくらい肌なじみが良かったです。まぶたの上にのせてもレッドのニュアンスをしっかりと感じられるブラウンなので、ブルーベースの方にも使いやすいブラウンカラーだなと思います。G のカラーと H のカラー、それぞれ引きで見るとこんな感じです。続いてはこちら、ワントゥーファンキーリキッドアイライナーをご紹介していきます。まずはそれぞれのカラーをパーソナルカラーに分けると、X03 はイエベ春、イエベ秋におすすめ。黄みの強い茶にゴールドのラメが輝きます。ブラウンのアイラインは引き締めやコントラストの影色としての役割が強いので、イエベ春、イエベ秋の中の全タイプの方に使いやすいです。続いて X04 はイエベ春、イエベ秋におすすめ。赤みの強いオレンジにピンクのラメが輝きます。最後 X05 はイエベ春、イエベ秋、ブルベ冬におすすめ。カーキに同系色のラメが輝きます。ベースのカーキが少し寒色寄りなので、セカンドタイプにイエローベースが来るブルベ冬にも使いやすいです。それでは1色ずつ実際にまぶたの上にのせてみてカラーを見ていきたいと思います。まずはブラウンカラーの X03 です。まつげの際全体からフルラインに描いていきます。かなりみずみずしい液なのと、少し固めな極細のペン先が
細かいラインもかなり描きやすいです。一度に液がたっぷりと出てくれるので、跳ね上げラインも自在に描きやすいですね。はい、X05 は実際に使ってみるとこんな感じでした。このくらい太めにラインを引くと、ゴールドのラメもしっかりと楽しむことができます。ただ、ゴールドは際立ちますが、ベースのブラウンは結構深みがあるので、ブラックに近いような印象で使える分、ブルーベースの方がイエローベースのニュアンスを取り入れたメイクにしたいという時にも使いやすいと思います。ベースの発色の良さとラメがしっかりと乗る感じを両立しているところがすごく優秀です。続いて X04 です。フルラインで引くとこんな感じでした。X04 はまぶたの上に乗せるとそこまでラメが際立つタイプではなかったので、ラメのきらめきではなく艶やかな印象のアイライナーをお探しの方におすすめです。手元で見た時と同様、かなり赤みの強いオレンジに発色しますが、ブラウンほど暗さは出ないので、アイラインで目元を引き締めたいけれど、ブラックやダークブラウンなどの濃いカラーは苦手という方にも使いやすいと思います。最後は X05 です。はい、X05 はこんな感じでした。こちらはまぶたの上に乗せると、ベースのカーキカラーがほぼブラックに近いようなイメージに発色するのと、中に入っている同系色のラメが少し青みがかって見えるので、こちらはパーソナルカラー問わず、どのタイプの方にも使いやすいと思います。ブラックやダークブラウンと同じくらいの引き締め効果はありつつ、少しおしゃれなニュアンスをプラスしたい時にとても素敵だと思います。続いてはシマリンググローディオの X03 をご紹介していきます。パーソナルカラーに分けると、左側の A、ブラッシュグローはイエベハル、ブルベナツにおすすめ。ほんのり青み寄りのピンクベースにゴールドの微細ラメが輝くので、イエローベース、ブルーベース問わずに使いやすいです。続いて右側 B のリフレクトグローはイエベ春、ブルベ夏、ブルベ冬におすすめ。クリアカラーに青、ピンク、ゴールドの多色ラメが輝くので幅広いタイプに使いやすいです。イエベ秋タイプが明るさや透明感をプラスしたい時に使うのもおすすめです。それでは A のチークカラーと B のハイライトカラーをそれぞれ肌の上に単色塗りをしてみて実際の質感など見てみたいと思います。まずはこちら側に A のカラーを塗ってみます。手元で見た時も発色はかなりナチュラルなタイプだなと思いましたが、肌の上にのせるとベースのカラーがしっかりとつくというよりもカラーのラメでほんのり頬を色づけてくれるようなイメージで使えます。チークカラーがぼかすのが苦手という方にもかなり使いやすいんじゃないかなと思います。はい、まずはこちら側半分に A のチークカラーを単色塗りしてみました。頬の上にのせるとベースのピンクカラーは黄みにも青みにも寄りすぎていないようなニュートラルなカラーに発色したので、やはりこちらのチークはイエローベース、ブルーベース問わずに使いやすい印象です。近くで見るとこんな感じで、クリームテクスチャーのツヤの他にゴールドのラメが乗っていますが、ゴールドラメはかなり肌なじみがいいので、そこまでギラついてしまう感じはしないです。程よく硬さもありつつ、滑らかに肌に馴染んでくれるようなテクスチャーだったので、フェイスパウダーまで塗ってある状態の肌に重ねましたが、ベースメイクがよれたり、毛穴落ちする感じも気にならなかったです。では反対側には B のハイライトカラーを塗ってみたいと思います。ハイライトはやはり肌の上にのせてもベースのカラーはクリアですね。手元で見た時よりもラメがさらに大粒な感じがして結構しっかり肌に透明感が出る感じがします。はい、こちら側には B のハイライトカラーを塗ってみました。肌の上にのせると中に入っているラメがよりしっかりと際立って透明感と華やかさを演出してくれました。近くで見るとこんな感じでシルバーラメのベースにゴールドとピンク、そしてパープルのラメがだいたい同じくらいキラキラと輝いています。こちらのハイライトもチークと同じクリームテクスチャーですが、肌の上にのせるとベタつきもなく、肌表面はさらりと仕上がるので、マスクメイクの時にも使いやすいです。はい、チークとハイライト組み合わせてメイクするとこんな感じに仕上がりました。じゅわっと内側からにじむようなツヤ感とラメによるきらめき感のバランスがとても良くて、温かみと透明感、どちらも兼ね備えているところが3らしいおしゃれな色出しだなと思いました。続いてはディバインリップジェムをご紹介していきます。
まずパーソナルカラーに分けると X05 は特にイエベ春におすすめ。明るい黄身ピンクのベースにゴールド、レッド、ピンクラメが輝きます。単色使いをする場合は特に淡い色が得意なライトスプリングや明るさが得意なブライトスプリングにおすすめです。続いて X06 はブルベナツ、イエベ春におすすめ。クリアな青みパープルのベースにゴールド、パープル、ブルーラメが輝きます。ゴールドのラメが結構際立つので、イエローベース、ブルーベース問わずに使いやすい印象です。こちらも単色使いする場合は、特に淡い色が得意なライトサマーやライトスプリングにおすすめです。それでは1色ずつ実際に唇の上に塗っていきたいと思います。まずは X05 です。はい、X05 唇の上にのせるとこんな感じでした。ベタつき感のない軽やかなオイルテクスチャーなので、乾燥が気になる状態の唇の上でもスルスルと伸び広がってくれます。近くで見るとこんな感じで、唇の上にのせてもやはりレッドのラメが結構しっかりと際立つので、元の唇の血色感が透けるのと、このレッドラメの効果で単色塗りでも白っぽくなりすぎずに使いやすいなと思いました。カラーとして分類するとイエベ春タイプの方に特に使いやすい印象ですが、透け感があるリップなのでパーソナルカラー問わず使いやすいんじゃないかなと思います。続いて X06 を塗ってみます。はい、唇の上にのせるとこんな感じでした。X06 は X05 よりもさらにベースのカラーがクリアに近い状態だったので、近くで見るとこんな感じで、透け感のあるベースにゴールドとパープルのラメが同じくらい際立ちます。色素で唇を覆うのではなく、ラメのカラーでニュアンスチェンジをしてくれるような印象なので、こちらもパーソナルカラー問わず、どのタイプの方にも使いやすいと思います。お手持ちのリップにツヤとラメのアクセントを加えたい方はもちろん、乾燥が気になる時に保湿しつつ、ラメでニュアンスチェンジしたい時にも使いやすいと思います。いろいろな楽しみ方ができそうなリップでとても可愛いです。X05 と X06 比較するとこんな感じの違いです。はい、ではこんな感じで10月30日発売、次ホリデーコレクション2024の全アイテムをレビューしていきました。今回のコレクションは黄緑のカラーのベースにシルバーやブルーなどのラメが輝くなど、イエローベース、ブルーベース問わずに使いやすいアイテムがとても多いなという印象でした。次回の動画では今回のコレクションを使ってパーソナルカラー4シーズンにおすすめな似合わせメイクをご紹介していきますので、ぜひチェックしていただけたら嬉しいです。メイクについてのご質問やこんな動画が見たいなどございましたら、お気軽にコメントやチャンネル登録していただけると嬉しいです。それでは最後までありがとうございました。